それでは今回は Google ドライブのフォルダだけを特定のメールアドレスに付与する、権限を付与する方法をお伝えしていきます。まず今回はですね、試しに Google ドライブに入っていただいて Google ドキュメントを選択します。で、今回は仮にまあ、テストという Google ドライブを Google ドキュメントを作りました。で、こちらですね。本来であれば、こちらの Google ドキュメントだけを、共有設定をこのようにするんですが、これですと、全員に見られてしまうというリスクもありますし、例えばですね、この Google ドキュメントを、例えば100個の記事を納品するとなったときに、一個一個ね、ここをメールアドレスを付与していくのは結構大変だと思うんですね。なのでそれを一括で100記事、特定の人だけに教えたいという場合にどうするかというのをお伝えしていきます。例えば、今はこれ一つですが、これをテスト2というドキュメントを作ったとします。としますね。そうするとこちらにテスト2ができますね。で、例えば先ほど言ったようにこちらが100記事になった場合、これ一つ一つに、権限を付与するのは、すごく大変なので、どうするかと言いますと、新しいフォルダを作ります。そして、まあ、例えばこちらでテストまとめというフォルダを作ります。そして、このテスト1、2をこちらのテストまとめの方に、こちらはドラッグ&ドロップでできますので、フォルダーに移します。そうすると、こちらのフォルダーに関しては、ダブルクリックをすると、まあ、当然ね、このマイドライブ、テストまとめに Google ドキュメントが2つ入っているようなイメージになります。それがこれとこれですね。これとこれが入ってます。なので、このフォルダー自体を権限付与すれば、特定の人だけにこの記事もこの記事も残りの例えば100記事も1個ずつこのように共有設定をしなくても、このフォルダーに入っているものすべてはその特定の人に共有されるということができます。それではやっていきましょう。ここのですね、テストまとめというところを右クリックします。まあ、こちらでもできます。はい、こちら右クリックでもこちらの共有設定のところでできます。まあ、今回は分かりやすいようにこちらを押して、こちらの共有ボタンを押します。そうするとこの他のユーザーと共有というところがありますので、こちらをやっていきます。今アドレスを はい、ということでですね、今、こちらのフォルダーが、まあ、共有設定をオンにされました。ただ、こちらはですね、
限定公開にされていて、特定のユーザーだけがアクセスできるようになってます。で、これが私のメールアドレスを今入力したので、このフォルダーは私が閲覧できるということになります。他の人は、このフォルダーはもちろん、こちらのドキュメントも、こちらのドキュメントも完全に非公開ですので、誰もアクセスすることはできませんが、今入力したメールアドレスの人に関しては、こちらの、この URL をコピーして、例えばメールとかに送って貼り付けて、こちらを検索すると、このように、このフォルダーの中身がこの人は見れるというようなことが可能になります。はい、特にですね、このように、私の場合は結構そうなんですけども、記事を納品したりしてもらったりとかね、したりとかっていう時は、このように Google ドライブの、フォルダー、専用のフォルダーを作って、その中に、記事を何十記事何百記事というふうに一個ずつ入れて、そのフォルダー自体を、特定の、例えば納品してもらう人だったり、納品する人だったりっていう人に、このフォルダーだけを共有して納品するということをやっております。そうするとですね、いちいちワードファイルとかであれば、一回送って修正があったりとかすると、それをまた送り返してもらって、それをまた修正してまた送り返してとかっていうふうな作業が必要なんですけども、これをすることによってね、Google で常に共有されてますので、修正点だったり、例えば、コメントですね。こういうコメントを入れて、ここは、ここは違うよとかね、そういう指示もお互いオンラインで常に共有しながら、進めていくことができるので、とても便利です。はい。それではですね、今回は、Google ドライブで、複数の記事を一つのファイルにまとめて、そのファイル自体を、共有して納品をしたり、何かをお渡ししたり、その特定の人だけにする、できるというところを動画でお話しいたしました。ぜひ、活用してやってみてください。それではありがとうございました。